すごい身近な人にね、すげえ仲いい人なんだけど、仲良くさせてもらってる人なんだけど、その咳とくしゃみの間みたいな声を出す人がいて、へやって言うんだよ。もうなんか話してると、いや、それでさ、へやって言ってくんの。その部屋がすっごい気になるのよ。で、このまま行くと俺多分これストレスになっちゃうなと思って。持続することってストレスに直結しちゃうから、これが繰り返されていくとストレスになっちゃうから、ストレスになる前に何か妥協点というか飲み込む姿勢、何か俺の中のマインドを変えなきゃなっていうことで、一つ、思いついたのがある。うん。あの人は、ウルトラマンなんだって思うことにした。